スタがずっと名前を挙げていた財閥長ってあなたのことなんですか何よそんなに驚くこと確かにまだまだ若いけど結構前に商談を継承したのよ自分の力で財閥長になったのすみませんでしたでも年齢的には確かに妹ぐらいだね <laughs> この人達礼儀がなってないわ エラスタ彼らを叩き出しなさい落ち着いてくださいシス様何をもうでは今から連邦の状況を説明しますイバス連邦には3つの傭兵団があり国の主要軍として機能していましたマーケボイの象徴の手傭兵団はカーマンス城で全滅 エントレリーいやガイエルか奴は暗闇の魔性だったそのエントレリーの傭兵団は前人の財閥長から引き継いだものだ前人の不自然な死とも関係があるだろう今となっては透明にはエラスタの翡翠の門エルフ兵団とホワイト家の紙幣しか残っていない北方の魔族は 私たちが倒したからすぐには攻めてこないと思うけど中部の帝国軍も翡翠の門を突破できていないここで一息つけるといいがな報告何者かが拠点の門を開けました魔族が大量に侵入しています何だとあれ今気づいたけどグニルは まさか。うわあ！頭が痛い。グニュー、どうしたんだ？彼が拠点の門を開けたのか。何者かに操られているようだな。 うおち近づくな俺は自分の意志で動けないど,どうしよう魔族を撃退するぞそしてグニールを助けるんだ 何かがいるんだ体が、勝手に行くわよ行くぞ何かお手伝いできることありますか 仰せのままに行くぞ俺の出番だ逃げんなよ何かお手伝いできることありますかよろしくお願いしますね なになにどうせのままにいくぞ

役の群れは片付けたグニル、大丈夫か気を失っちゃった